前回の名探偵エヴァンゲリオンアップファイト怖すぎでしょ。あーカジさんかわいい。大丈夫、私が消えても代わりはいるもの。おやなみさんファースト死んだんじゃないの。似合うじゃないかアスカ、今回の作戦にはまさにぴったりだ。あーいやー何よこれ。ポジトロンハンマーを装着したエヴァ2号機を使ってボーリングをやるのさ。狂気の世界の始まりだぜ。3 2 1ガーシャーゴール。なんだか知らないけど無様ね。口を開いていてもらわないと検診できないからよ。なんで初号機が吐く息してるんですかね。いやいやうるさいのよ。でかいな。ああ。新次君、虫歯を調べて引っこ抜くのよ。当時ごめん。虫歯からパターン青を検出。使徒。あ、なんだこいつ。これはこいつだ。こいつが使徒の正体なんだ。死ね。名推理は健康な歯から。どうも。残虐な変死のガーゼです。残虐な変死の、はい、カラオケはこのくらいにして、今回は名探偵エヴァンゲリオン動画最終回です。なので前回と前々回の動画の視聴をおすすめします。まあこのゲームの話はめちゃくちゃなんで正直どっから見てもいいけどね。前置きはこのくらいにして最終回始めていきましょう。いってみましょう。開始早々カジさんが死亡しました。死因はエヴァ初号機によるゴッドハンドクラッシャーによって下半身がペラペラになって死亡です。初号機が犯人だと分かった理由は、初号機の手に犯行現場であるスイカ畑のスイカの種が付着していたからだそうです。父さん、カオル君、ここで一体何を。たった今、カジ領事殺害犯人、そして最初の使徒、碇玄道を逮捕した。なんだって？ネルフ司令であり、神事の父親でもある碇珍宮が逮捕されてしまいました。理由としては、エヴァ初号機を自由に動かせて、その痕跡を消去できる権限を持っているからという理由だそうです。どうして父さんを？お前が私を犯人だと考えたのか？信じたくないけど、信じたくないけど、現時点で最も疑わしい人物、それは父さんだよ。名探偵シンジ君も玄道が一番怪しいと推理しており、その推理を盗聴していたカオルは玄道を犯人として逮捕したという流れでした。検察がそんな調査していいのかよ。それではこれより碇玄道使徒審判を始める。ということで裁判がスタート。そして今回はミサトが検察側に回ります。理由としては、玄道が自分の恋人であるカジを殺した犯人だからと思い込んでるからですね。彼女の立ち会いを認めるか。物語は終盤、そして大物である玄道が容疑者、これ以上ない舞台が整いつつありますが、ここから恐怖の暴露大会が始まってしまいます。私は
ちょっと待った！美里？キール院長、赤木博士の証言は証拠になり得ません。どういうことだ？赤木博士は被告人と親しくしており、被告に有利な虚偽の証言をする可能性が極めて高いと考えられます。わかるように説明したまえ。はい。リツコは、赤木博士は、碇司令の愛、父親と職員の愛人関係をバラされる14歳の碇シンジ君。リツコさんは父さんの愛人？被告人、今の愛人発言を認めるかね？赤木博士に対し恋愛感情を抱いたことはない。言い逃れのように聞こえますが、ナチで恋愛感情がないのでセーフ。しかしそんなことを言われたリツコは反論します。昨日のその時間、私たちは新吉祥寺区のラブホテルにいました。ラブホテルというのは、その、あの、そう、大人が使うホテルよ。2時間4800円税込み。なんなら領収書も証拠として提出できるわ。やめろ！念のためお聞きしますが、あなたと被告はそこに何を？これ以上言うな！やめろ！シンジ君、あなたはまだ子供だからわからないかもしれないけど、口では言えないようなことよ。具体的な証言を要求する。何言ってんすか！男ってバカな生き物ね。いいわ、教えてあげる。証拠としてこの音声データを提出するわ。マジですよ。やだ、変なもの入れないでよ、こんな時にも。何？プレゼントさ、8年ぶりの。え？最後かもしれないな。何よこれ、リツコ、どういうつもりよ。カオスすぎるのでまとめると、リツコとゲンドウがラブホテルでしながら、ミサトとカジがしている様子を盗聴していました。よってゲンドウとリツコのアリバイが成立します。本件首都審判は無効、被告人碇ゲンドウは無罪として即時釈放とする。ということで、なんやかんやあって証拠不十分とかでゲンドウは無罪釈放となりました。やった、父さん。よくやったな、シンジ。こうしてシンジ君は父親に褒められ感激します。いやあ、これから親子の絆が深まっていくんやよな。僕はシンジ。とりあえず無罪となったゲンドウですが、なんと何者かに殺害されてしまいました。まあ変身犯人は見つかってないのでね、ゲンドウの一人や二人は死にますよ。いや、捜査かい？ご苦労様。犯人を確保したので、とりあえず伝えておこうと思ってね。え、犯人を？一体誰なの？君たちもよく知っている人物さ。連れてきてくれるかい？嘘。何と死んだはずのミサトの父親である桂木秀明が犯人として捕まりました。原作にはない超展開ですが、これからどうなるのでしょうか。バカ野郎、バカ野郎、教えてくれよ。なんでお前ら父さんを殺したんだよ。なんで勝手に動くんだよ。勝手に動けるなら答えろよ。答えてくれよ。父親を殺されたシンジ君は案の定傷ついており、エヴァ初号機に八つ当たりしていました。
動くぞ。うわ、どうやら乗れと言ってるようです。どうしてエヴァが？信じられない。エヴァ初号機のステータスを確認。嘘、シンクロ率が 200% を超えてる。シンクロ率が上がってます。250、300。あ、壊れちゃったです。シンジ君は今子としての自我境界線を失い、原始の状態、すなわち生命のスープとなっているのということらしいので、シンジ君を元の形に戻すために救出作戦を行うことになりました。サルベージ。一方、シンジ君は生命のスープの中にとろけていました。しかしそこにはなぜかカオル君がいました。さあ帰ろう。そして一緒に帰ろうと提案するカオル君。帰ろう、シンジ君。やだ、やだよ。元の世界に帰って何になるんだよ。しかしシンジは拒否。僕に何をしろって言うんだよ。やだ、やだ、やだ。シンジ君、シンジ君。エズラが草。どんなことをしてでも。カオル君。え？何と LCL 内でカオル君と殴り合いの喧嘩になりました。生きてどうするんだよ。ここは互角に殴り合うのかと思い、キアカオル君の強さは圧倒的で、シンジはボコボコにされます。帰ろう、夏への扉はそこにある。カオル君怒りの鉄拳制裁によってヘタレシンジは改心、現実の世界へ帰る決意をするのであった。それではこれよりカツラギ秀明首都審判を改定する。全裸キックボクシングが衝撃的すぎて忘れていましたが、ミサトの父親が首都疑惑で逮捕されていたので、その裁判が行われます。この裁判なんですけど、エヴァの世界観の説明とかも入るのでめっちゃ長いです。なので動画だと大幅にカットして結論だけ申し上げます。その際、リツコさん、やっぱりリツコさんが犯人なんですね。ゲンドウを殺した犯人はリツコでした。理由はゲンドウの裁判の時、恋愛感情を抱いたことはないと言われ、女として捨てられたからです。私は碇司令に復讐したかった。あの人、自分の目的のために赤木直子、赤木律子、二人の女を利用した。利用されてるだけだってことは分かってた。それでも私たち親子はあの人を愛さずにはいられなかった。とっても悲しい。だから私は悪魔に魂を売った。あの人を殺し、すべてを葛城博士になすりつけ、そしてあの人の求めていた人類補完計画を無にしてやろうと考えた。女ってバカね。ちょっと飛ばしすぎてサイコリツコっぽくなりましたが、フルで見るとかなり心理描写があるので一応納得できる形ではあります。無事無罪となったミサトの父親ですが、当然裏がありました。詳しい説明は右側に置いておくのですが、簡単に言うと今までスープだったんだけど、S2 機関、ヤバいエネルギー機関を用いて強引に人間の形に戻されて、結果今その副作用で人間ではなく化け物になってしまっているという感じです。あの女最低じゃないの。なんだこちら。これ完全にウルトラマンですよね。案の定
設定資料にカツラギマンとありました。まあ、これだけでパクリとは言い難いですよね。S2 以外赤色は避けました。あまりにも、マンっぽくなったので。確信犯じゃねえか。そんなカツラギマンですが、0号機と2号機と初号機の3機でボコボコにします。正直弱いです。こうしてカツラギマンは消滅し、やはり、ミサトの父親は原作通り死ぬという結末には変わりませんでした。ちなみに、これで第5章が終了なのですが、第5章だけ異常に長くて、クリアまで4時間近くかかりました。なので、それを圧縮した結果、雑に見えるのは許して。ということで、最終章に突入するのですが、なぜか、最終章だけ、異常に短く30分くらいで終わります。最終章は、カオルくんが最後の使徒だということが判明し、ネルフ本部地下にある人類のママの部屋まで侵入されるところから始まります。これに関しては、原作アニメと同じ展開ですね。ちなみに、第5章で、カジさんやゲンドウを殺した実行犯はカオルくんでした。なぜそうしたのかというと、カオルくんは、ゼーレの指令で動いており、そのため、障害となっている人物を処理したという流れです。僕の定めだからだよ。君に会えて嬉しかったよ。死んだんじゃないの？生きてる！原作アニメだと、カオルくんはシンジくんに殺されることを望み、シンジくん。そのまま死んでしまうのですが、このゲームだと、シンジ君は、カオル君生存ルートを選びます。僕にはできないよ。好きなんだよ、カオル君。大胆な告白は、女の子の特権。君が、父さんやカジさんを殺した犯人だとしても、人類を滅ぼす使徒だったとしても、僕は、君が好きなんだ。僕たちは友達じゃないか。もうサードインパクトを起こしてカオル君と二人で新世界エンドでいいんじゃない？カオル君、エヴァを使った。いやうまい。しかしシンジ君の思いは届かず、おそらくゼーレがエヴァオツ型を操作してカオル君と融合させてしまいます。はい、最終決戦です。このゲームオリジナルの存在であるエヴァオツ型がカオル君を取り込むことによって何か進化してすごいことになっています。今までのボスなら適当に攻撃するだけで勝てたのですが、こいつは特殊移動を繰り返すので非常に攻撃が当てにくく、攻撃力も相当高いので自分は3回ゲームオーバーになりました。あと2号機と0号機もこの場にいるのですが、残念ながら戦闘に参加してくれません。男同士の戦いだからね、しょうがないね。ということで10分くらい殴り続けてやっと倒せました。長く辛い戦いだった。カオル君、カオル君、バカシンジ。カオル君を自らの手で殺めたシンジ君は投降拒否を決め込んでいました。まあいろんなことありすぎたからね、しょうがないよ。おう先生、遅かったやないか。おっす、イカリ。イカリくん、おはよう。おはよう。グーテンモーゲン、バカシンジ。みんな。おはよう。守りたい、この笑顔。
はいどうもクソ投稿者です。最後はね、なんとカオルくんが全裸で回転してるところを見ながら、エンディングというね、はい、感じですが、いかがでしたでしょうか、名探偵エヴァンゲリオン。いや本当にね、あの笑えるところがたくさんあって、マジでね、いいバカゲーだと思いました。一応ね、クリアしてみての感想なんですけど、まあ、正直その、まあ、大体はね推理アドベンチャーだと思うんですけど、まあ、なんかその推理するっていうより、とりあえずしらみつぶしに人に話しかけたり調べていくだけで、だ特に推理してるっていう感じはあんまなかったですね。うん、なんか会話聞くのがね相当長かったりして、すごいプレイ時間を割かれました。なので推理アドベンチャーとしては、まあ、かなりしょうもない出来なんじゃないかなと率直な感想ですね。まあただそのエヴァンゲリオンっていうね、人気アニメの、補正があったりとかして、まあねそういうキャラクターがね、こういうバカなことをやったりとかするっていう意味では、まあ楽しめたかなという印象です。で、あとはね、本当に長いんですよね、本当に長くて、それを動画に圧縮するのが本当に難しくて、まあ、かなりね飛び飛びなところとかあると思うんですけど、まあ申し訳ないです。はい、ちょっと動画3つ以上にするとだれると思ったんで、このような形にさせてもらいました。一応ね、フルでね流してる様子が、生放送のねアーカイブで残ってるので、もし興味ある方はそちらを見てください。それとですね、このゲーム、テレビアニメで、まあ、よく分かんない設定とかいろいろあったと思うんですけど、ゲーム内でね結構説明してくれるんですよね。その裁判形式なんで、まあ、人類補完計画とはこれこれこうでみたいな感じですごい長ったらしく言ってくれるんで、まあ、もしねエヴァのことがよく分からないっていう人はこのゲームをぜひやってみてくださいっていうことにはならないんですよね、残念ながら。はい、まあ、正直ね、教材としては、内容があまりにもふざけてるので、不適切と言わざるを得ないんですけど、一応ゲーム内でね、エヴァのね、世界観の説明とかそういうの頑張ってやってたんで、まあ、その辺はね、評価できるポイントなのかなと思いました。でもね、最後にちゃんと言うんですけど、全然クソゲーじゃないですよ。はい、全然遊べるし、笑えるんで、まあ、そのバカゲーっていう意味で今回は紹介させてもらいました。ということでね、シンジ君の笑顔を最後に以上で動画を終わりたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。